相変わらず嫌われたもんだな。なんじゃ不景気そうな面をしよって。お姫さんいらっしゃい。ため息をつくと幸せが逃げるぞ。どうだ調子は。最近理事長の部屋に入り浸ってるそうじゃないか。新しいゲームが入っての。おいほどほどにしとけよ。ミミナ先輩とも楽しくやってるみたいだな。楽しいぞ。いじりがいがあっての。そっか。まあよかったな友達ができて。そうじゃ忘れておった。トライアクアランド？プールや水族館などが併設された複合型巨大遊園地じゃ。スポンサーをしている会社から献上されたのじゃ。でもなんで俺に？この間のお礼じゃ。ありがたく受け取れ。もらったはいいが誰誘おうかな。休日まで男同士ってのもなんだし、そうなるとミミナ先輩なら喜んでくれそうだけど、俺が一緒に行ったら確実に通報されるな。式鏡姉妹はないない。なぜわざわざそんな茨道を。となるとようやく分かりましたわ。私が何にぶつからなくてはならないのか。偶然ですね。私もそれにたった今気がつきました。え一つお聞きしてもよろしいかしら。何でしょうか。この間の日曜日、あの男と何をされていたのですか？何って、ただの幼馴染と町へ行っただけですよ。嘘をおっしゃい。ただの幼馴染とあんな親密なデートなどするはずがありませんわ。あら、どんなデートをしたのか、なぜフレームハートさんが知っているのですか？それは、質問しているのはこちらですわよ。何をそんなに気にしてらっしゃるのかしら。誇り高きフレームハート家のご令嬢が無礼で乱暴な一般庶民と私がデートしたからといって嫉妬するなどありえませんものね。たとえそれが接吻を交わした相手だとしても。交わしてません。あれは淑女としてのお礼です。どうしてそれを？お礼のキスですよね。それ以上の意味など全くないんですよね。あなたこそ、あのデートはあくまで主人と下僕の戯れということでよろしいのかしら？あら、今は私が質問しているんですよ。
私はまだ本当のことを答えていただいていませんわ。本当のこと？なぜそんなに彼に執着なさるのか。それはお互い様ではなくて、フレームハートさん。あのさ、話長くなりそうだったら俺の方はまた後日で。秋春くん、それは？ああ、トライアクアランドのチケットコスプレ王女様にもらったんだ。一緒に行くやつを誘おうと思ってたんだが、取り込み中みたいだし出直して待って。それでは私がいただいてもいいですか？ああ、他に欲しいって人がいないなら。でしたら。その話待ったですわ。あら、何かご用ですか？あなたにはありませんわ。そこの庶民、そのチケット他に欲しいという人間がいたらどうなりますの？まあその場合は話し合いとかくじ引きとか当事者同士で決めてもらえばいいんじゃないかと。私そのチケットを所望しますわ。西京さん、よろしくて。珍しいこともあるものですね。そんなに躍起になって欲しがるなんて。別に躍起になどなってませんわ。そのトライアクアランドなるところに一度足を運ぼうと思っていた矢先だっただけです。まあ、それは随分タイミングが良かったんですね。でも先に申し出たのは私ですから、当然優先権は私にありますよね。ただ少し遅れただけですわ。このチケットで一緒に行くのは、あなたが言うところの下品でそやな一般庶民の日野秋春くんですよ。それこそ英国貴族の令嬢にはふさわしくないと思いますけど。そんなことはありませんわ。広い心と調和こそが我がフレイムハート家の家訓ですから。ではお互い譲る気はないということですね。そのようですわね。ピンポンパンポンピンポンパンポン。ん？自分で言うとものすごく恥ずかしいですね、これ。理事長先生からの重大発表ですよ。突然ですが3日後に迫った日曜日に体育祭を開催しちゃいます。理事長、また勝手にわけのわからないことを思いついて。だってもう資材とかナイスな衣装も発注しちゃったし、いつの間に。他にはない面白い競技を思いついちゃったの。またくだらないことを。痛いよ、生徒の皆さんも楽しみにしててくださいね。突然すぎるだろ。何考えてんだあのダメな大人の見本市は。まあ、これは好都合ですね。それは一体どういう意味でしょうか？ですから今度の体育祭で私とフレームハートさんを別々のチームに組み込んでほしいんです。どういうつもりですの？ちょうどいい機会ですし、体育祭で勝利した方があのチケットを譲り受けるということにしませんか？都合よくお互いが対戦するとも限りませんから、チーム順位が上の方が勝ちということにしましょう。なかなか面白い勝負になると思いますけど、どうですか？そんな面倒な真似をしなくても1対1で型のつく勝負にすればいいじゃありませんの。そうまでしてあのチケットが欲しいのかしら？単に面白そうだと思ったので提案しただけです。それにチケットなんて特に欲しくはありませんよ。ましてや人と争ってまで欲しいものでは。ではなぜこんなことを？私が欲しいのは秋春くんと一緒に行くトライアクアランドのチケットです。これだけ言えばわかりますよね？お分かりかしら？それは私に勝たなくては手に入りませんわよ。もちろんです。むしろそれが一番の目的ですから。上等です。徹底的に悔しがらせて差し上げますわ。楽しみにしています。きっと叶わないのでしょうけど。